ようございます、こんにちは、こんばんは、豆腐です。ということでね、今日も元気にサカツクやっていきます。よろしくお願いします。さあ今回はですね、何をやっていくかっていったお話なんですけれども、そのツアーイベント周回ちょっと待ったといったところで、昨日ですね、まあだらったらと長ったらしくツアーイベントの周回のお話をさせていただいたんですけれども、ちょっと待ってくれと、ツアーイベントよりリーグ周回の方が実は美味しいんじゃないのといったところでお話しさせていただこうと思います。よろしくお願いします。というのもですね、私今マスターリーグを、まあ、何年かな回ってて、まあ、マスターリーグのね、情報の動画はまた今度出すんですが、今回はねちょっとその報酬の話になるんですけれども、1位今年も1位、去年も1位、その前は2位かな、でその前と前が1位1位かな的な感じだったと思うんですが、優勝2位優勝優勝ですね。で今回があるので優勝と、今回も優勝優勝2位優勝優勝といったところで、正直ですね、総合値9万ぐらいあったらそんなしんどくないかなと、優勝するのそんな難しくないかなと思います。まあ、あのレアルマドリード化け物みたいに強いので、自分がねレアルマドリードに勝つことはできるんですが、あの他のところでね、負けちゃったりするとね、この2位の年みたいになるんですけど、2位の年はね結構、でも4分け4敗もしてるのか、かなり負けたんですね。的な感じで、まあ多分レアルマドリードが、私はレアルに2回勝ってるので、まあ勝ち点85ぐらいだったのかな、的な感じなんですが、何が言いたいかっていうとですね、まあ、そんなに、まあ、勝つのがしんどくない、まあ、カップ戦リーグ戦ともともですね。で何より報酬が美味しい、今ここに用意しても64件報酬があるんですが、この64件全部がね1年回ったものではないんですが、まずは優勝報酬から見ていきましょう。初回優勝のね報酬で、例えばカップ戦だったら星5確定チケットとかで、リーグ戦だったらこちらのねメガスタジアムにから、さらに1個、まあ、スタジアムね、強化するメガスタジアム B にねするためのまあ、チケットが手に入ったりだとか、まあ、いろいろなところがあるんですが、まあ、正直このコストはどうでもいいかなとも、まあ、思うんですけれども、それを置いておいてですね、まあ、初回優勝のものを置いておいて、繰り返し戦った中で入手できるものってなったらですね、まずはマスタースーパーカップカップ戦ですよね、まあ、進化特別練習、この銀色の、まあ、紫色のボール、これはまあどうでもいいとして、スキル練習の虹色がもらえるんですよね。1位だと、この数ですが、2位でもね、2位だとなんか確か、フォワードのシューズとかがないとかだったかな、的な感じだったり、ちょっと今ないんですが、お見せできないんですが、ただですね、まあ、そんなに、ね、優勝するのが難しくもないかなと、総合力9万ぐらいあればですね、難しくないかなと、それがちょっとない人はね、ツアーイベント周回した方がいいかなとは思うんですが、何がいいってですね、ツアーイベント周回しても、このレベル4のスキル練習っていうのは手に入らないんですよね。で、やっぱりこのレベル4のスキル練習すごい欲しい方多いと思いますので、ちょっとですね、ここしっかり周回した方がいいのかなと。で、さらにですね、マスターリーグベスト11報酬として、まあ、もろもろもらえて、これはどうでもいいから置いといて、こちらですね、マスターリーグで第1位になるとですね、ゴールキーパー、ディフェンス、オフェンス、それぞれの虹色レベル4が3つずつで、金色のレベル3がそれぞれね10個ずつ手に入ることとなっております。まあ、もちろんね、そのフィジカルビブスが手に入らないっていう大きなデメリットはあるんですけれども、そのフィジカルビブスが入らないことさえ除いてしまえば、スタミナあたりのね集める率ももちろん悪いです、こっちの方が悪いんですが、このレベル4のね練習が手に入るかどうかっていう、その1点のみで考えた時に、リーグを周回するっていうのも一つの手じゃないかなと、個人的には思います。例えばね、このボックスカウトの内容とかも悪くはないんですが、まあ、正直そんなぶっ壊れていいってほどでもないんですよね。ここも、あ、これちょうど来ましたよね。まあ、このテクニック練習がね、欲しい方いらっしゃると思うので、これ取りに行ってもいいかなとも思うんですが、テクニック練習ね、フリーキックとトラップなんで、まあ、そこまでね、これもいるって、正直テクニック練習ないといけないっていうのは否めないんですよね。まあもちろんね、他の遺跡特訓チケットもらいたいんだったら全然それで行ってもいいと思うんですが、で、もう一つの方だと金色ではあるんですが、18個ね数も多いんですが金しかもらえないんですよね。で同様にビブスの方も、ビブスビブス
微物の方もこちら、まあ、18個ね、数は多いんですが金色しかもらえないといったところで、今やっぱりねその限界突破はみんな流行ってきてまして、まあ、その中でレベル4のね強化素材使うことただ増えてきたのかなと思います。例えば私なんかもですね、まあフィジカルの金微物はねちょっとなくて困ってるんですが、この虹色のところで見たらですね、虹色のオフェンスもうあと48しかないんですよね。48なんですよね。でこのシューズの方で言ったら、まあ、ゴールキーパー14、ディフェンス49みたいなね、かなり数が少ない。でこの虹色の方を手に入れるためにはリーグの周回をしなければならないということがございます。まあレア、まあレア、あんまり手に入んないので、まあ、周回する場所をね考えた方がいいのかなと。ただですね、フィジカルビブスが手に入れたいとか、本当にねこのにほとんどもう限界突破なんてしないよみたいな、本当に金色のビブス欲しいよみたいな方は、前回とね同様、昨日私がねお話しさせていただいたのと同様、ナショナル違うわ、南米ツアーイベントですね、こちらの方を周回する方がいいとは思うんですけれども、まあ何も考えずに周回しちゃうのはちょっともったいないかなと。うん、もちろん経験値とかも美味しいんですが、うん、もったいないかなとは思います。はい、移籍特訓チケットもそこまで移籍特訓チケットじゃなきゃダメっていうのももちろん、欲しい方は、ね、いいと思うんですが、うん、正直移籍特訓チケットとレベル4のねあの強化素材だったらレベル4の強化素材の方が美味しいんじゃないかなと。でちなみにですね、こっちをぐるぐる回っていると、スカウトリストもね更新されていくので、まだ優勝していないねインターナショナルカップのために必要な選手とかもこうやって見て、あこの選手欲しいなとかって言ったら手に入れることできますし、あんまりね今回は、まあ、今回に限っては新しいリーグが追加されて、リーグカップが追加されまして、その新しいリーグカップが追加されたことで、今までねその普通に周回していては手に入らないものが手に入るようになった、ということもありまして、まあ、南米のねツアーイベントの報酬としては、あのテクニック練習がね1個増えた、移籍特訓先のテクニックのね移籍特訓先が1個増えたっていう現状なので、そこまで、そこまで、こだわる必要はないのかなと。南米ツアーイベントの、ボックススカウトをね回すために、スカウトチケット集めることにこだわらなくてもいいんじゃないかなと個人的には思います。ってことでですね、まあ、難しいところではあるんですけれども、まあね、あの自分が何欲しいのかっていうことも考えていただいて、あのレベル4のねビブスとか本当に手に入りにくいので、それが欲しいのであれば、リーグ周回した方がいいのかなと、思います。設備とかもなんか新しい設備あったんですよね。これとかテレビ CM、 試合に訪れる観客数が大アップとかですよね。でここもですね、であとは経験値のこれかな、経験値の一番すごいやつ、経験値が大アップ。今ってですね、このスタジアムとかのアイテム、知らない方はぜひぜひね、あのやっていただきたいんですが、これ永続使用、継続使用っていうのができるようになったんですよね。今までは切れたらね、また自分でやり直さなきゃいけなかったからすごくめんどくさくて、もういちいちねやってない方本当に多かったと思うんですが、今ってねこの継続使用にチェックさえ入れておいたら、期間が終わったらすぐにまた勝手にやってくれるんですよね。勝手に、もう一回始めてくれるといったところで、かなりねその試合から得られる収入だとか、あとは連携戦、経験値っていうものを得やすい状況になってきているのかなと、思います。で得やすい状況になってきているので、まあ、よりね、効果を出すためにも、まあ、普通のリーグを周回するメリットっていうのもありますし、その得やすい中で、例えばね先ほども紹介した新しくね追加された設備ですよね、テレビ CM みたいな、ちょっとねより今までよりも、より効果の高いアイテムを、まあ、集めることもできますし、継続使用によって本当にアイテムね、この、まあ、今設置してるアイテムみたいなのがすぐなくなるようになっちゃってるので、結構そのずっとね一つの場所周回してるとぐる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 足りなくなって書いてもありますので、リーグの方周回するのもいいんじゃないかなと思います。ってことでね、このまあ経験値だったり、まあ、連携戦だったり、そしてね試合での収益の関係だったりも含めた上で、自分がね欲しいものっていうものを今一度確認してみてください。ちょっとね個人的にはちょっと、南米ツアーイベントはもったいないかなと。本当にフィジカルビブスない方はもうぜひぜひこっち回っていただいてって感じなんですけど、本当にもうフィジカルビブスもないし、オフェンスビブスのレベル3もないしみたいな、もうレベル4の前にレベル3がねえみたいな方はね、もう南米ツアーイベント回るしかないかなと思うんですが、そうじゃない方はね、
普通にリーグ周回するのも一つの手じゃないかなと思います。ってことで、ここまでご視聴ありがとうございました。皆様もねちょっと考えてみてください。豆腐でした。バイバイ。ここまでご視聴ありがとうございました。チャンネル登録を済めてない方はグッドボタンを押してないよって方はね、ぜひぜひやっていただけると私の励みになりますのでお願いいたします。もしよろしかったら次の動画もね見てってください。それでは皆様の良きゲームライフを祈っております。豆腐でした。バイバイ。